ずらしてもこうやって行くので、バーッ、要は何をしてるかって、使い方だけ。こんにちは皆さん、今日も早稲田に今向かってます。ちょっとね、クオリティを今日もうちょっと上げてって、実践でこううまくみんなが使えるようなイメージで、なんで早稲田大学ラグビー部の特にねバックス陣ね、楽しみよう。なんでうまくね組み合わせて、ラグビーの、今までやってきた動きとプラスアルファ新しい技を覚えるみたいな形で、自分のこうパフォーマンスの幅を広げるっていうのを目的に、まあ今回やってるから、なかなか楽しみですね。じゃあこれからグラウンドに行きます。Steel.
Ayy, I got the recipe, never gonna let any op be the best of me. Thought it was distance, but haters is next to me. Talk to the spirit, you know I've been heavenly. Company definitely show your trajectory. This ain't a diss, cause I say it respectfully. It's time to eat up, bread like a speeder. Taking it deeper, and that's how it better be. I never let the comparison get to me. I just remember the promises meant for me. I know the enemy and that he sent for me. I keep the blood of the lemons my centerpiece. I can be trusting no crystals or energy. Look at the chemistry, it do not even mix chemically. Most of the tricks, they be gimmicks, they mimic the truth. It's poison and we got the remedy. There is a bomb, apply it, the fire can stand to the tallest of giants. めっちゃきつそうですね。やばい。めっちゃ追い込まれた。めっちゃきつい、マジで。追い込む側じゃん、いつも。やっぱね、追い込む側もこれぐらいやんないと、やっぱダメね。偉そうに。やれこれやれじゃなくて、やっぱやんないダメだ。やってんだけど俺は。また改めて人に追い込まれてやっぱ気づくね。大事だわ。指導できるわな後半。頑張るわ。ヘトヘトだけど。Told him I get what I want. I need my money up front. I do not do this for fun. So I've been here my whole life. I ain't seen him here once. Told him I ain't playing. They don't wanna get hurt, dog. It's about time I just showed him how it works. I've seen him in the shit, but now they all worse off. I ain't in a race if I ain't coming first. Yeah, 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 y高い重心の時は足は自由に動ける。低くなった時にしっかりストライドを出していく。それで切り返しだから全部。で、実際に、こういう入り方じゃないですか。こうです。ストップ動作するんで、さあ、こういうのじゃなくて、あくまでも、この、絶対こう、膝を上げるっていう。で、速く。Can't make a promise, but I do my best. 25 sitting on 25 racks. Just got started, no, we ain't done yet. Bought a new crib, that's a goddamn flex. Sign that check. Told them last year that I've been up next. Can't take calls, but I send that text. From way downtown, but it's just still wet. Yeah, that's a guarantee. King of the city. みんな今やってほしいのはあれね、走りながらの、もうほんと走りながらそのまま行くから、だから飛ぶやつやんないでね。ピョーンって飛んでからのステップじゃなくて、普通に走った状態での動き的には、だからその予備動作が入らないってこと。こっちに行くのに予備動作を入れない、このまま走ったまま上げて入るだけだから、基本的にはステップ踏むまでここまでわからない、ここまでわからないで、ピタッとした時に初めて方向転換するっていうだけだから、イメージこうピョーンとか1、2で飛んだりとかしないように、1歩目、2歩目からもうちょっと膝を上げるだけでいい。こっち1歩目、ここから上げて、1、2のスピードを、スピードで膝上げだけ次意識して、ラストこっち、左足前の右足上げでカーン入って、こっちいい。今まで、まあまあ、イメージで言うと、今まで上げてパーンで入ってたでしょ。そしたら同じ動きで、今度は、フェイント。ちょっと一回やるわ。こっちの、1、2、
3止めるやりたいこと。今度は左足上げてないでしょ。上げる動作いらない。上げる動作は右足、こっちに踏んで、こっちの行くフェイク、ずれたのをこいつで止めに行く。ここが乗らないの、ここは自分の中心からちょい出しで打ち足した。で、アングル取る。これ無理やりこっからこういうアングル取んなくていいから、こっちのアングルはスレスレのイメージでいいから、イメージで言うと出し止めるイメージ、出し止める踏んで、それを最初スピード出さなくていいから、イメージ1までは一緒、1まで一緒で、ここで止める。この時に打ち足を重心乗せないで、次じゃあ重心乗せるわ。ちょっと正面から見てて、みんな重心を乗せるから、次は1,2から1重心乗せるって、これ今重心乗っちゃってんの、足出した方に重心が思いっきり乗ってんの。今やってほしいのは重心は乗せずに、ここから止める、ここまで一緒動きていく。 OK、 じゃあ一回、スピード出さなくていいから、ここまで一緒だからね。じゃあイメージ、こいつ出て止める、重心は行き過ぎない、残しといて、わかる、重心を入れちゃうとこっちのアングル取りづらくなるから。Tell them that you finna make it, but they doubt it. But you rose like a flower. Tell me what is. じゃあ左足はもう完璧。この使い方完璧だから。はい。これできてるから。この後に今内足を使わずに乗ってるから、ここじゃアングルが縦なの。縦行きたいときはいいんだよ。例えばこっちで踏んで、この縦に行きたいんだったら、今みたいに乗せれば縦上がるけど。入れてアングルをちょっと取りに行くから、その場合は若干出さない。分かる、はい。じゃあ左右もう一回ずつこれやる。まあ応用だから、そんな何回もやらないから、基本的には基礎ができてればこういう動きはいくらでもできるようになる。スーパーパワー、アムギリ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 、だから最初のマーカーのずっとこれをやってるの。大きい止めてる、止める、わかる。でこれに重心を乗せたらフラットになる。フラットになるとこっちの勢いがなくなるから、縦目だったらこれ、これは使いこなしの問題。こういって相手がずれたら縦目を狙いたいんだったら、次じゃ乗せちゃえば、乗せるってことはフェイクが大きくなるでしょ。あれ？これフェイクがちっちゃいじゃん。乗せるから。そしたらフェイク大きくなる。そしたら絶対乗るから。そしたらアングルは取れないけど、縦目にはいけるから。要はフェイク踏むときは、フラットセッチが基本的には結構なると思う。ただ、フェイク踏んでも気持ちいいことを出せれば、基本的にはフェイクプラス打ち足が出てくる。これが最終だわ。結構最後の方だ。使い方だから、まあちょっと今回はいいや、そこまでやる。結構むずいから、フェイクで出しに行って重心を乗せずに外に出すっていう、わかる。本当は重心のとこ、ここね、これよりも若干外に出す。そしたらフェイクで乗せても速くなる、こっちが。今やるのはちょっと、今日はこれ一つだけ、これ新しいけど、両足を使った方向転換切り返し。で多分最初日に俺ちょっとやったけど、接地を短くっていうのを覚えてくればこれができるんだけど、でやってほしいのは軽くやると、こっちに方向転換するわ。まっすぐ走ってから急激にこう走ってから、これが両足のストップ動作。これは両足でストップ動作してる。今まで昨日、前回やったストップ動作は胸でしょ、覚えてる、胸の落とし動作。これはストップ、完全に
あとはフェイクの使い方でも使える。今やりたいのはこの落とし動作を入れずに、今度はこの落としの代わりに両足使う。両足で止まる。あ、でもぽいぽいぽい。これは結構スピード出してもいけんのよ。まあまあスピード出してもこうやっていける。今の使い方です。今のスピード感で片足ではこんなアングルは取れないよね。これが両足の胸のストップ動作を使わない足だけのストップ動作。胸は入れてないよ今。わかる？ちょっと目の前来て。目の前来て。重心はまっすぐのまんま、まっすぐのまま切れる。これは何をしてるかって、こいつを出してる。じゃあこいつも出せるじゃん。足幅が取れるの。強くなるのよ、踏み込みが。で、こいつしかも蹴れるじゃん、これで。なら蹴るっていう。これが足だけの両足のストップ動作。からの切り返しね。で、これ今俺は真横に行ってるけど、別に斜めでもいいんだよ、使い方は。このまま走ってて、こうやって両足で踏んだら、片足より負担が弱い。だから成功率が高いの。片足は結構、まあ散々やってきたと思うけど、まあまあしんどくない？結構ちゃんとやんないと。両足っていうのも、技としてはあるから、これが落とし動作なしのストップ動作からの切り返し。OK。例えば、なんだろうな、ボールもらった瞬間でもいけるよ。大きいの、こういう、大きいだし、設置短くするから。で、基本的にはショルダー入れないから、入れずにいけるから、まあ、そのまま、なんか出せるし、こうやる。これは結構入れるよ。5メートルとかある ?5 メートルぐらいだったら、バックスだったらみんなある。ボールもらって、ディフェンスが5メートルとか。はあるよね。5メートルぐらいあったらマジで全力で走りながらバマンって切り返し余裕で使えるから。10メートル15メートルになると負荷がどんどん上がるからむずいけど、5メートルだったら大体5メートルでしょ余裕で。ここだったら普通に結構なスピードでバーッと引いてる。今のぐらいだったら、今のスピードで10メートル走ったら結構きついんだけど。だから一応両足のストップ動作っていうのも一応覚えていて。ただ、ただ。I got the drive, the bus, the truck, the gas is stuck. I ain't the one to rely on the luck. I put in work and then he show up. I know it's fake, this in the reps, ain't no regrets. I do too much. It ain't me if you saying I stunt. He calling the place and I do what he want. This ain't a fuck. 強いポジションは絶対つまさきます。これで、これで。どんな切り返します？外に向くっていうのは、みんなも聞いてほしいんだけど、外に向くときって、ショルダーが、そっちの方向向いてる時ある。わかる？ショルダーまっすぐなのに、この踏み込みは絶対に、どんな切り返しでもやらない。力が入らない。わかる？で、今ストップ動作は、こうなの。だからおばちゃん、出しちゃうの、外に。だからここに弱い。弱い設置をしてるから弱い。強い設置をする。わかる？自分で強いポジションを取れる体勢を作んない。わざわざスクワットで、こうやってスクワットしないでしょ。力入んないじゃん。はい。張るでしょ。お母ちゃんやってんの、これで、マックス測定やれって言ってるようなもん。だから力が入んない。必ず強いポジションを取る。絶対そう。で、外に向くのは、ショルダー向いた時。そしたら外行ってじゃん。わかる？こういう。こういう切り出し方ある。アングル、こっちだけ出して、こう入れないじゃん。ここ入れるっけ？中だっけよって。上げるとし。必ずつま先とショルダーは一緒。だ今はショルダー平行じゃん。まっすぐな。じゃあ踏み込むとこだ。ショルダーがずれるんだったら。まずなの？オッケー。そうか。何をやってほしいかって。もう分かってると思うけど、何回も言ってるし。足の裏の使い方。反発。設置の短さ。これ。これさえ分かってくれば、切り返しは絶対に速くなる。絶対。で、それが分かってくると、足の裏の使い方が分かってくると、重心が分かる。分かる？だから、足の裏の使い方で、重心がコントロールできるの。分かる？言ってること。じゃあ、どうやったら反発を得られるんだって。足を上げた。分かる？足を上げるのが目的じゃないのよ。目的は、
反発を強くするためだ。じゃあこうやるより上げた方が分かりやすい。そのために上げる。だから上げなくてもいいんだよ。だから上げないパターンやったじゃん。出して、これ両方同じでやってること。ただ出した方が強いから、一瞬こっちの強さを入れてで止める。分かる？重心から出してね、重心残して出すんだ。で、あれで重心を入れたらフェイク。フェイク。ちなみにこっちのフェイク入れたいときは、出したときに重心を入れる。で、これも出てる。要は何をしてるかって、重心と足の裏の使い方だけ。あとは設置の短さって、でも、みんな、最初のさ、マーカーの、設置が明らかに短くなってるの分かる？シャッフルが初日より。初日結構ひどかった。遅いな。シャッフルは遅い。基本的にシャッフルは絶対速い方がいい。絶対。だから、そこの速さはもうできてるから。ってことは、設置の短さが分かってきてる。絶対に。設置の短さが分かってないと、あれはできないの、今のやつ。でも、だいぶできるようになってるし。ってことは、設置の短さが分かってきてる。それだけでも十分だ。あとは、内足の使い方で。と、フラット設置を覚えてる。OK。昔からも知っている選手ではあったし、すごい自分自身もともと興味があったけれども、改めて実際見てみて、さすがの一言というか、あれだけの動きができる人が他の人にも分かりやすいように言語化できるというか、動きの一つ一つを細かいところまで言葉にできるっていうのは本当さすがだなと思ったし、やっぱあの動きができるのはたまたまじゃなくて、すごい再現性があるなっていう風に感じて、感心しました。そうですね、学生たちが教わったことをラグビーのどういう部分で活かしていくかっていうのは、こちらの仕事でもあると思いますし、それを意識しながらラグビーさせるっていうことが、ここから重要になってくると思うんで、そこに関しては常に意識させていきたいと思いますし、それができたらすごいいいプレーがたくさんできるんじゃないかなというふうに思ってます。もともと知ってもいたし、共通の知り合いも結構たくさんいて、常に見させていただいてたんですけど、こうやって、同じチームでこうやって指導する機会があったので、今後ともちょっといろいろ教えてもらいながら、こっちも成長できたらいいなというふうに思ってます。やっぱりこの指導力に説得力があるというか、あと自分たちがこう気づいてなかったことで、トップ選手たちが無意識にやってることをすごく分かりやすく言語化してくれて、本当にこう選手たちが楽しそうにトレーニングしているのが本当に印象的でした、僕らは感覚でやってることを本当にそうやって言葉に変えてるっていうのがすごくて、僕らもとても勉強になりました。セッションの中でも僕からこう栗原さんにこういうシーンでこういうこと使いたいからこういう練習してくれてって、もう一目見た時から、あ、これはこれに使えるって、もういっぱいこうアイデア浮かんできて、で、彼のいいところは何だろうっていうのを見て、こういうことだろうなってこう想像しながら選手たちにも指導するこうアイデアにさせてもらってるんで、今後もいろんなこと、本当これ一個じゃないんですよ、栗原さんが教えてくれたことって、走ることもそうだし、当たることもそうだし、あと意外とスクラムとかモールのプレーも本当に そこに通ずるスキルを教えていただいたので、一個に絞れないです、いや、終わりました。2週間ですね、大体。基本的な体の使い方っていうのは根本的にできてないと自分の競技には活かせないから、まずはベース、どの競技でも、ベースとなる使い方っていうのがあるんで、それを徹底的にやって、で、あとはそれを今後は自分の競技に落とし込んでいくっていう、作業になるが、重要かなと思います。早稲田大学ラグビー部に、こういった関わり方が僕的にはできるとはもう想像もしなかったんで嬉しかったです。今までもう全力で一つのことをトレーニング、スポーツを全力でやってきたからこそできたことだと思うんで、本当に早稲田大ラグビー部には感謝してます。今回の動画も、なかなか、面白い動画になっていると思いますので、ぜひいいねと、チャンネル登録よろしくお願いします。それではさよなら、バイバイ。